真珠湾攻撃を成功させたのは、空母でもゼロ戦でもない。一隻の豪華客船であったよ。その名は太平洋の女王とも呼ばれた竜田丸。だが彼女は戦争に巻き込まれ続けたよ。開戦の2ヶ月前竜田丸の乗組員に軍人を潜り込ませてアメリカへ出港。乗り込んだ乗組員は特殊潜航艇の乗員であり真珠湾を偵察したよ。さらに開戦直前には日本に戦う気はない、と信じ込ませるために改めてアメリカに出港。ラジオも下ろし、無線を禁止されさらに北寄りの航路を公開したが、この公開の様子は守備よくアメリカ側で日本に開戦の意図なしと報道されるなど、完全なおとりとなり真珠湾攻撃を成功させたよ。ここに太平洋の女王は日本の奇襲を隠蔽するための完璧な舞台装置となったよ。だが最後は皮肉にも米潜水艦に撃沈され海の木図と消え、戦争に振り回された女王となってしまったよ。